ストレートエニアグラム二等兵の友人屋です。いい隊長です。隊長でございます、はい、聞いてくださいと、はい、これちょっとあの、うんうん、別の動画で、うん、今一生懸命そのアドラー、うん、嫌われる勇気の紹介をしているじゃないですか、うん、それと同時に、うん、またあのエーリヒ・フロム の、うん、あの愛についてっていう動画も上げてますと、うん、それでその最近感じたことがあって、うん、嫌われる勇気の中で、うん、共同体感覚出てきたじゃないですか、うんうんはい、要はその共同体感覚っていうのは、うんうん、他者を仲間とみなし、うんうん、自分の居場所があるっていうことを感じるのが共同体感覚で、これはとても難しいとアドラーは言いましたと、うんうん、なぜ難しいかというと、うん、その共同体っていうのは、うん、今の共同体じゃなくて、うん、例えば過去から未来、うん、宇宙全てがつながった共同体感覚なんだって言って青年がポカーンとするんですけど、うん、僕これを読んでる時に、うん、はーって思ったんですね、うん、これ何を思ったかっていうと、うん、アドラータイプ6だそこに飛ぶわけですね。すいません、うん、あこれいつもの悪い癖かもしれないんですけど、うんうんうん、なぜかというとこの何て言うんでしょう、今だけじゃなくて、うん、この宇宙とかね、うん、未来過去に思いを馳せた時に、うん、その健全度が高くなる感覚、うん、あこれその有利タイプに進んだ時に健全になる人、うんうんうん、アドラーはそこだと思ったんですよ、うん、なんで僕も例えばその家族、うん、あの嫁ちゃんと喧嘩になりました、うん、っていう時に、うん、スーってこの上の方から見るとですね、うん、この共同体感覚ですねこの共同体感覚になったつもりで聞くと、うん、よし分かった、うん、で受け入れることができたんですよ、うん、その感覚の時に、ああアドラーもこのタイプだったんだなタイプ6だなって思ったんですよ。この有利タイプになって上の方からこの全てを包括した気持ちでね受け止めると健全度が高い、うん、でこのやってる時に、あこの共同体感覚って有利だ、うん、有利の時の健全、あ、うん、ってことはアドラーはタイプ6か、うん、タイプ2ですね、うんうん、4に行くと健全になる、うんうん、タイプ2かタイプ6か、うんタイプ7ですか、うん、5に行くと健全になる、うん、って考えたんですよ、うん、アドラーはタイプ2かタイプ6かタイプ7か、うん、って考えるとタイプ 2? タイプ2って、うん、嫌われる勇気、嫌われる勇気あるのかなと好かれたい勇気じゃないかなって、うん、まあそのもともとは好かれたい、はい、けど好かれるばかりじゃなくて嫌われろって話ですよね。嫌われる勇気も持てという。なるほど、タイプ2の感じも出てきましたねで、うん、タイプ7か、うん、っていうとタイプ7がこんな楽しいタイプ7がね、うんうんうん、突き詰めて書けるかなとそこは書けますよ僕たちの師匠の岸さん、あたくさん書いてる、たくさん本書いてるたくさん本出してる。なるほど、うん、確かに10万文字の本を書くには30万文字書かなきゃいけないんだよって言ってましたからねなるほど、うん、できるんですね。できますね飽きちゃわないんですね飽きるかもしれないけど、ダメだダメだと思ってればできるんですよ。健全度が高いとできる、うん、なるほど。とか追い込み方を知ってたりしますよね、その岸さんは。なるほど。一人になるとあのサボるから、はい、知り合いに1万円払うから俺の尻を叩けと見ろとそうでやってるとか言ってましたからね。なるほど、うん、じゃあ取り下げます。私の冒頭のタイプ6だっていうのは取り下げるんですけど、うんうん、多分タイプ2かタイプ6か7か、うん、いや有利になった時に、うん、このなんて言うんでしょう、共同体感覚ですね、うん、僕今の話を聞いて思ったのが、はい、6、7、2はそうかもしれない。あアドラーがあのと違う、あなるほど、あ6、7、2は有利になった時 に、はいはい、共同体感覚になる、はい、けど例えばもともと有利な僕9は、はいはい、
こう統合していくと3なんで、逆にこう自己主張こそ人にあのそう当たっていく感じですね。って、はい、なった時に共同体感覚になるんじゃないか。でもこの、うん、アドラーが言う、うん、このキルアレリュウキで言う、うん、その共同体感覚の話をしたじゃないですか、うん、その宇宙未来、うん、全てを含めて共同体感覚です、うん、ってなった時どう思いました。でどう思いましたっていうのは、はい、この最初の部分は分かりました。すごく他者を仲間だとみなし、そこに自分の居場所があると感じられることを共同体感覚と言います。それは分かりますよね。分かりますよね、うん、で分かります、ああ分かる分かるって言った時に、はいはい、でもこれは難しいって言った時点で、分かる分かるってお前は分かってないんだ実はって否定された感じがする。あのそう、もう鉄人の絵は、うん、過去から未来、うん、宇宙全体までも含んだ、うん、全てが共同体と提唱していると。だからこうタイプ9でいくと今じゃないですか。タイプ9は今ですね。タイプ9でいくと今じゃないですか。本能タイ プ, タイプ、はい、でそれがこう統合のタイプにいくと3ですよね。過去、はい、でそこで過去も手に入れるんですよ、はい、でそこから統合に行くと6になるんで、そこで未来も手に入れるんですよ、はい、でこうくるくる回ってこう統合していく、はい、ので多分そういうところで過去を手に入れて未来を手に入れて、なんだろうな、こう有利だけじゃなくて自己主張も融和も手に入れるみたいな、はい、で行くとその共同体感覚になるんじゃないかって思ったんですよね。アドラー、うん、でアドラーが何かっていうと分かんないですけど、でもまあなのでどのタイプの可能性もな、アドラーここで書くレベルでいくと、はい、まあ、エニアグラムでそっかそっか言ったらタイプっていうか健全度1みたいなところじゃないですか。どのタイプかもう分かんないレベルの、ね、はい、なのでこう全部を統合しちゃってる感じで、ぐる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 回ってる、で統合したのがその共同体感覚、はい、なるほどかなと今の話を聞いて思った感じですね。あとその、うん、人に報わなきゃって思ってるタイプが、うんうん、その人から離れていく、うん、俯瞰してみようと、うんうん、ってなった時に、うん、その共同体感覚が分かった感じでした。要はその、うん、自分のグループだけじゃなくて、うん、この広がりが見えた気がしたんですよ、うん、嫁と喧嘩してる時にでその話を聞いて、結局その自分の足りないところが9であったり、はい、多分この三角形は3にもあるわけじゃないですか、はい、でそこを全部統合していくと共同体感覚なんだろうなって。ああ、なんか今動画がね、うん、違うところに着地しました。元々のそうそう、元々のアドラーはタイプ6だっていうところから、うん、いや実はその共同体感覚って、うんうん、でもそのそれを意識すること、うんうんうん、要はあの人とくっつけすぎてる人は、うん、人から離れること、そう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 、自分のことしか考えないこと、人は人に近づくこと、うんうん、で人から離れている人は、うん、まず自分自分まず自分っていうところですね、うんうん、っていうのを意識すると、うん、なんか共同体感覚、うんうん、自分あの他者を仲間だとみなして、うんうん、また自分にも居場所がある、うんうんうん、でその自分の課題と他者の課題は、うん、分けて分けて、して、うん、自分の課題は自分、うん、他者の課題はコントロールできないっていうことを理解する、うんうんうん、上でエニアグラムっていいじゃんって急になんか、うん、お題とは違うところに着地するんですけど、まあ、でもその共同体感覚になるための道しるべみたいな感じにはなりましたよね。あ、そうですね、うん、統合の方向を突き詰めていけば、はい、この共同体感覚に近づけるみたいな、はい、うん、本当にこのなんか、うん、いつもだとなんかうわーって言われると、うん、結構反発でイラッとしたことがダッて出るんですけど、このふーって有利するとちょっとあの外側が見えた気がして、ここに反応しなくなる、
なって思いました、はい、それがマインドフルネスでありそう共同体感覚でありっていう、うん、オチでいかがでしょうか。はい、なんで一度ご自身のタイプの、うん、統合の方向ですね、うんうん、統合の方向が有利か融和か自己主張か、うんうんうん、それでその人に近づくのか、うん、自分なのか、うん、離れるのかっていうのを考えると、うんうん、ちょっとこの共同体感覚っていうのが分かりませんかねっていう、うんうん、近づける気はしますよね。君もアドラーになれるってことですね。そう、なれる。それだ、お題は。君もアドラーになれる。君もアドラーになれる。はい。着地しました。エニアグラムで君もアドラーになれる。はい、ありがとうございました。チャンネル登録も何卒お願いします。ありがとうございました。